はい、カボステビューです。今日はですね、前回大排気量のカリバラ機を買って、チップ層で買ったんですけど、今日はナイロンコードカッター、こちらですね。こちらで試してみたいと思います。私の想像では、パワーありすぎて、このナイロンコードがすぐ切れるんじゃないかなと思うんですけど、やってみましょう。やはりあまり大きい差はナイロンコードが持ちません。でもパワーがあるんで、ちょっとぐらいの背の高いやつがいけると思います。これぐらい高いと、ナイロンコードがきついかな。
終わりました。やっぱ技師はね腕きつい、やりながら思ったけど、やった後ねプロテイン飲めば筋トレになるんじゃないこれ。結構いい運動よ。あとやっぱパワーはすごいね。ナイロンカッターは追いつかないですね。だからナイロンカッターを素材を変えたりして、よく切れるやつにすれば作業はかどるんかなと思います。ただ切れるやつにするとそれだけナイロンが草に絡みつきますんで、結構シャフトの方にも力がいるということで、これはパワーのある人は結構作業効率は良くなると思いますけど、長く仕事をする場合はきついかもしれませんね。はい、ということで今日は 52cc のナイロンコードカッターのご紹介でした。でもバリバリいくね。回転数を落ちることなくバリバリいくよ。はい、じゃああと3枚刃があるんで、
3枚刃も次は試してみたいと思います。はい、ということで今日はこれで焼酎でも飲もうかな。はい、じゃあバイバイ。